旅の魅力、なかなかね、こう留学をはじめ、その若い人たちが海外にね、いなくて、うん、行かなくなるみたいな、はい、あのオンラインとかも発達して、ツールも発達して、行かないのに情報手に入るみたいな時代になってますけど、うん、はい、どうです、その実体験として94カ国、はい、回ってきたお立場からすると、うん、はい、旅の魅力とか、海外の魅力とか、そのあたり振り返って、どうですか？なんか自分がこう丸腰になれるっていうか、日本にいるといろんな荷物も持ってて、いろんな友達とか社会の中で生きていかなきゃいけない、そういうしがらみがあるじゃないですか。でも日本から海外にパーンって出た瞬間に、そういうしがらみが全部なくなって、自分を守ってくれるものもなくなって、荷物もね、最低限しか持ってない。だから自分本来の素が出てくる。でその素に、あ、自分ってこういう人間だったっていうのが気づく瞬間がすごく楽しいんですよ。それが旅の醍醐味だなって思って、自分が裸になれることがいいなと思います。まさにね、裸になる、自分の本当に考えてることとか、うん、何が楽しいみたいなことを気づくきっかけとして、はい、やっぱ海外っていうのは、はい、良いなと、はい、やっぱじゃあ、ね、特に若い子たちとかにも行ってほしいっていう思いとか、うん、行ってほしいです。絶対強くなれるので、価値観も全然変わりますし、もったいないなと思います、日本にいるのは。そうですよ。どうですか、何かまだ行ったことない国でもいいですし、うん、まあ、これからね、お仕事とかでもあるかもしれない、これから、まあ、今の今気になってる国とかエリアとか、うん、なんかそういったところあれば。あの中央アジアと、あと西アフリカ、あと中米ですね、そこら辺行ってないので。行ってないところ、はい、行ってないところやっぱり回りたいですね。行ってないところで、まあ、一通り見て回って、で行ってないところもう一度行ってみたい、はい、何かテーマとか、なんかこういったキーワードを持って回ってみたいなんて考えてありますか？いや、キーワード一切持たずに今までもない？今までも全く持ってないです。結構行き当たりばったりというか、行き当たりばったり、行き当たりばったりじゃないと面白くないんですよ。必須のド M ですね。そうなんですよもう全部出たとこ勝負なんで。どうです、ただね、日本帰ってきて、今日本でお仕事されて、はい、ね、あのやっぱりその海外での経験とか見てきたものみたいなのがすごく生きてますよね、うん、きっと、うん、なんか自分のそのド M 感がさらに増したとか、ちょっと薄まったとか、そのあたりどうですか？強くなっちゃってますね強くなった、もっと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 ってなっちゃって、男性もやっぱりちょっとそういうもっともっとに耐えられる人しか残っていかないので、あのそれもっともっとってやるとやっぱり逃げてっちゃうじゃないですか、怖がって。そうすると、あ、ちょっと物足りないなと思って、まあ、そういうのに耐えられる人がいいなって、うん、やっぱ首絞めるってなると、うん、ちょっと乱暴な感じ、はい、で本当に息死に関わっちゃうんで、うん、どうです、もうちょっとマイルドな、あやみさんの好みの攻められ方というか、肉体的なとこでもいいですし、それこそおうちプレー的なとこでもいいですし、何かありますか？普通に肉体的で言ったら叩かれてちょっとこう踏んづけられたりとか。そこまでマイルドになってない頭をちょっと踏まれるみたいな、しかも結構力強く、だから私がこう反撃できないぐらいにまで抑え込められるのがいいんですよ。でこの人にはかなわないなって思う瞬間がすごいあってくるわけで、だから精神的にも、まあ、私が本当にかなわないなって思うような、なんていうんだ、男らしい性格、うん、うん、の人がいると好きになっちゃいますね。あのね、 YouTube でもね、ご自身チャンネルをお持ちで、はい、いろいろとこう話してますけど、そのこの間好みの、はい、どんな人がタイプなんですかみたいな、ね、はい、答えてましたけど、改めて、はい、もう一回いいです、ちょっとご説明いただいて、ね、男気があって、約束は絶対守る、はい、なんだっけ、そう、3つ4つあって、私はこれだけって言いながら3つ4つあるじゃねえかって思いながら見てましたけど、あれはやっぱそこ男気ですよね、うん、男気です、うん、で言ったことは守る、男に二言はないみたいな、だから昔のこう武士みたいな、武士、うん、人たちが好きですね。 あと連絡の頻度が少ない、あ、連絡の頻度が多いとめめしいなって思っちゃうんですよ。それはあれですよね、確かあやみさんの実体験から来る
あれですか。そう、あの台湾人と以前お付き合いしてて500件1日 LINE 来るんですよ。500件ですよ。もうだからうざいっていうレベルじゃないんですよ。もうずっとなりっぱなしなんですよ。なりっぱなしですね。それはその彼だからなのか、こう広く台湾の人ってそういう、こう傾向があるのか、どうなんですか。まあ、台湾の方はそういう傾向がある方多いんですけども、それにしてもその人は多すぎたので、あの500件はね、うん、なるほどですね。ありがとうございます。なんか他に1回切りますけど。